けてな。
彼らに友好的な種族も一部共にここで暮らしている。南の海上にはルーク教の聖地とされる巨大な球体が浮かび、その上に立つのはノルダニア神聖国の首都聖都キングスポートである。紛争などもなく、人々は穏やかな生活を送っていたが、近づくオルドとの戦争の気配や国内の至る所で頻発する野党の事件、森林街の存在など、着実にこの地には暗雲が漂いつつあるのだった。ありがとうございます。